ありがとうございます。高尾終点高尾に到着です。下り列は本日ありまして2番線から19時15分発予定、相模交流となります。下り列車はホームから2番線2番線にお進みください。4番線とその列車は折り返し23分発最速東京となります。4番線とその列車は折り返し23分発最速東京です。4番線上中48定乗務員、上中48定乗務員、情報到着926分、接続は2番線10分で発車願います。上中48定乗務員、情報到着の9126円、接続は取りません。時刻で発車で願います。小雪発車です。お近くのドアからご乗車ください。お近くのドアからご乗車ください。2番線から相模小雪が発車をいたします。ご利用のお客様にお知らせいたします。中央本線高尾相模湖間につきましては、当分の間、朝6時台から夜21時台、1時間に1本。一番その電車は回送電車です。ご乗車できませんのでご注意ください。1番線の電車は回送電車です。ご乗車できませんのでご注意ください。朝6時台から夜21時台、毎時15分発で運転いたします。1番線まもなく両足になります。先着車検数量。毎時45分発で運転いたします。なお、最終列車の長部は左方面は高尾駅発21時15分、上り方面は相模湖駅発21時45分となっております。
高尾駅に21時頃までに、山梨方面からお帰りのお客様は相模湖駅に20